前に、え、はい、奥義を昭和します。あ、大事、教えてもらったやつですね。そうそうです、大切なやつだ。ちぐちょ、はい、リピートアフタミ、読むではなく話す、はい、読むではなく話す。はい、ではこの奥義を五層六腑に染み込ませて本文に行きましょう。言った方がいいじゃないかな、例えばこれニュースだったら、本日ダンポポ村に新しい施設ひなたぼっこの丘が誕生しました。ダンポポ、これここれを、例えばニュースだったらさっきの読み方だけど、ナレーションとかだったら、本日ダンポポ村に新しい施設ひなたぼっこの丘が誕生しましたっていう風に変わるんだね、ナレーションとニュースだと。各台本で自分で感情の流れを考えながら書くと演者も演じやすいから、台本書いてお願いするときはその間、またその返答の間とか注釈書いた部分、その相手がいるってことを想定して台本を書くと良いですね。演じる方が演じやすくなりますね。なるほどね。そう、解釈しやすいから。そのあれで聞いたことあって、なんか、コント、これは、水戸塾長の台本講座も始まるぞ。いや、一石二鳥でいいね、これ。こちらのノートの方をフォローお願いいたします。本当最終的にそっちの方に乗っ取られるかもしれない、その企画誰が。え、両方同時進行でやればいいじゃん。どう、いやいやいや、塾長働きすぎじゃないですか。え、違う、この枠の中で。あれから前回に比べてなんか腑に落ちたところは自分では多かったけど、なんか逆に水戸塾長が腑に落ちてなかった終始っていう印象。え、どこが腑に落ちた？いや、だから最後の食べてくれたのを引きつったってとこなんだけど、なんかこうやるごとにイメージが結構晩化するので、千変晩化の晩化ですもんね。あの晩化していくので、それがやっぱこう、はい、演技の根本と向いてないところがあるなと思いながらも、なんとなく原型をどこか留めなきゃっていうのを一生懸命やってたんだが、その辺ですな。その辺か。よしお兄さんくんは？何回も言わさまた、まだ僕っすかみたいな。何回も何回も。そうですね。いや、まあでもね、もう、よかったじゃないですか。超ざっくり。ペラペラかよ。ニュース原稿の読みのところで結構いいこと言ったよ、私。ありがとうございました。ありがとうございます。はい。どん、はい、じゃあ終わりにするわこれで。はい、はい、あれ本編の終わり方めっちゃ綺麗やったのに、ね、疲れてるよやっぱ。だからご飯食べに行って。お腹減ったんと多分2時間やったんで、あれしたらエネルギー使い、なんかあれだね、私が配信に慣れなきゃいけないのが課題だね。いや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 、もうさ、次から水戸塾は感想戦別撮りにしましょう。まあまあいいや、とれで、とりあえずもうあの幕今ピャーって引いたからこれで終わりにするよ。アンコール、アンコールしない。決めるぞ、決めるぞ。はい、じゃあ水戸塾閉幕、イエーイ、お疲れ様でした、バイバーイ。